こんにちは、はやぶさチャレンジです。前回の動画で体積の勉強をしましたが、間違いが多かったので、その後復習をたくさんしました。今日は計算ドリル21番の体積確かめテストをしていきたいと思います。それでは早速していきます。
10番までできました。丸付けをしていきます。
21番です。1番、丸。2番、丸。3番、丸。4番、4番、×。5番、×。6番、×。7番、丸。8番、丸。9番、丸。10番、丸。21番の点数はまた70点です。また70点だったので、またたくさん練習をします。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。